はい、おはようございます。多佐世帯のアンジです。今日も世動画を見ていただき本当にありがとうございます。今日も炭酸世帯の有益な情報を新たに配信していきたいと思います。はい、今日はですね、この便秘をすぐに解決する方法ですね、お話ししていきたいと思うんですけども、前回はですね、胃の調子が悪い時の、肩こりとか腰痛の取り方っていう話をしたんですけども、まあこれもその近いところですね、近いお話なんですが、ポイントとしてはですね、同じこの経絡の話でいくと、胃経っていうですね、この黄色いところなんですけども、このお腹あたり、このお腹あたりですね、この黄色いところですね、ここをですね、施術していくんですね。はい、胃経です。はい、胃経っていう経絡を使っていきます。で、まあこれ経絡というかツボですよね。ツボを刺激して、あの便秘の治るツボとかいろいろあると思うんですけども、まあそれに似たような感じで僕は施術をしていきます。特にですね、便秘だから困ってくるわけじゃないんですけども、ずっと来られてる方が最近ちょっと便秘なんですとか、お腹がちょっと張ってるんですとかですね、そういう症状の時に、サクッとやっていただけるような、手法だと思っててください。で、まあこういう形でですね、仰向けに寝られてですね、この手のここですね、ここでですね、軽くこう、まあ言えば応圧すると、この経絡っていうのをですね、感じることができます。慣れてきたらですね、こう筋みたいなものがこう手の先でもそうですし、この手首の手根のところでもこう感じることができるんですね。これを軽くですね、押しすぎると痛がりますんで、軽く、あ、ここら辺に経絡があるかもしれないぐらいの感覚でですね、クッと押してあげるとですね、ちょっとこうピックってするかもしれないです。で、それをですね、3回ぐらいやって、で、僕はあとはですね、のの字に動かすような感じ、のの字に、のですね、のの字にこう軽くこういう円を描く、おへそ周りですね、円を描くような感じで描いて、施術していきます。そうするとですね、不思議なことにですね、胃のぐるぐるぐるとか音動き出すんですね。頭、手、あ、手がひどいですね、相変わらず。こうあって、おへそがあって、ここがこう、胃経のラインがあるんですけど、ここら辺をですね、ちょうどその溝落ち、肋骨の下からこの、おへそあたりまでのところですね。おへそあたりのところをこう、のの字を書くようにやっていくのと、軽くこういう、このホワイトボードでいくと、経絡、胃経の経絡のところにこういう形で当たるようにですね、押していくような感じ。それでやっていくとですね、便秘はすぐに解消します。で、これをやった後に、まあ、施術に入っていくんですけども、まあ、こういうですね、プラスアルファのことをしていただくことによってですね、患者さんも安心しますし、あ、この先生は、何でも治してくれるんかなという期待もしてくださいます。ということはですね、信頼度が高まってきますので、あなたのファンに、どんどんなっていきますので、ぜひですね、こういうちょっとした、細やかなこともですね、参考にしてください。はい、まあ、こんな感じですね、便秘をすぐに解決する方法ですね、その話をしました。また次回お会いしましょう。さよなら。